はい、画業30周年、よくら号の個展ですね。松屋銀座7階遊びのギャラリーで開催されております。ちょっと今回の動画はね、ちょっとファイル、会場についに置いてあるファイルについて少し解説しようかなと思っています。だいたいこうやって会場にはこうファイルをね、作家さんって置いてありますよね。こうやってちょっと文章が書いてあったりとかしてますけれども、私の場合はこう略歴、ちょっと数えきれないぐらい展覧会してますけど、他にねこうやって作品、過去の作品でをこう順を追って少しこう入れていますね。タヌキですね、ススキとタヌキ。猫がね、これ同じモデルの子が3匹こうあるような作品でしたね。こちらはキツネがなんか落ち葉で待っててみたいな。こちらはリスですね、3匹。こちらはワンちゃん、これもまたリスですね。鎌倉に住んでたことがあって、その時ねすごくリスが多かったんですよね。ワンちゃん2個入ってますね。でこんなような形でこう古い作品、その後はこうやってずっと、もうちょっとこれも数えきれないぐらい、ちょっとメディアにね取り上げてありがたいことにいただいて、それがまあ全部ではないんですけれども、まあ、こうやってこう載っているっていう、なんかもう途中で端折っちゃいましたけれども、でこれがね、まあ、これ壁画描いた時の130メートルの壁画ですよね。どうしてもね、平らなじゃないところで作業していて、土手でやっていたので、こう脚立をねこう上からこうぶら下げてこうちょっと描いていましたね。結構アクロバチックな作業でしたけれども、まあ、こういうファイル、割と古いやつと、まあ、今回はねちょっと2020年で割とここ最近新しいものをちょっと入れているような、技法についてとか、ね、こういうのね、こうテーマについてとか、やってて、まあ、割と最近のこれ鳥のシリーズなんですけどね、この辺りはみんな売れちゃってない、今回も展示してないんですけれどもですね、この辺り犬のシリーズで珍しいんだけれども、こうやってワンちゃん注文でね描くことがワンちゃん多いんですけれども、これもネズミも注文でしたしね、苦労とか、そんな感じで、まあ、あとはまた最近の記事がこう入っているっていう形ですね。こうやってね、こうファイルで過去のものをとか、こうテーマとかをこう文章化したものとかをこう置くっていうのがね、割と展覧会の習慣になりますね。レイアウトはね、本当個人差があるんですけれども、まあ、略歴とか自分のテーマを書いた文章とか、少し作品とかね、あとメディアの切り抜きとかを、まあ、入れて一冊にするっていうのが、まあ、大体セオリーなのかなって思います。はい、ちょっと今回はね、会場に置いてある2冊のねファイルについて少し解説いたしました。